最上階では、この通路の先に玉座が、ダークネイガスはそこにいるはず。あなたが戻ってきてからの短い時間、私は昔に戻ったような気分だった。まるで一緒に冒険していたあの輝かしい10年前に戻れたみたいで、ずっと強がってたけど、私もまだ子供だったのかもしれないね。私はもっと強くなる。あなたがどんな選択をしても、その選択を後悔しないように、あなたが前みたいに、これからもうちの自慢の姫様ですって、胸を張れるように。だから最後は自分に嘘をつかずに選んでね。約束。遅かったな。ホストを待たせるとは、マナーがなってないぞ。カンタベリーの姫、そしてガーディアンよ。お前がダーク・メイガス。その姿、もう形式ばった挨拶もいらないな。これで最後なのだから、貴様らにとっても私にとってもなあ。皮肉なものだ。初めて貴様らに会ったのもこのような玉座だった。チビのくせに一瞬とはいえ私を止めた姫、そしてガーディアン。ここに送っただと？勘違いするな、ガーディアン。任意の時空間に誰かを転移させるなど、そんな芸当できるはずがなかろう。我らは貴様を時空の狭間に放逐しようとしただけ。その術式のために10年分のクリスタルを浪費することになったがな。そこまでしたのに、貴様はなぜか同じ時代、同じ空間に戻ってきた。まるで誰かが我らをもてあそんでいるかのようにな。ガーディアン、あのお方、救世主は貴様との接触は最大限避けるようにと言っていた。貴様と関わらずに済むならそれが一番だと。私の考えは違う。我らと貴様が交わらぬ運命など存在しないようだからな。それは私のセリフだ、ガーディアン。貴様と私の今ここで断ち切ってくれる。仲間たちの敵、まだ負けない。仲間たちの敵、お姉さん。私に発言を与えた。私に力を。
私に力を。怖いんですか？今だ。お姉さん、私に力を。負けない、負けない。お姉さん、私に力を。私は鎌たちの敵。お姉さん、私に力を。仲間たちの敵。まだまだ。仲間たちの敵。仲間たちの敵。私たちついにやり遂げたね。ただの雑魚でしかない貴様が、たった数ヶ月で、なぜ？ガーディアン、やはり貴様は常軌を逸している。貴様だけはどうしてもここで殺さねば。私に終焉をもたらすとしても。救世主よ、お許しを。終わった。仲間たちの敵。
には行かせるわけには。いや、それだ、死にたくない。ねえ、これで全部終わったんだよね。うん。ところで、私の予想通りだったら、もうじきに。ガーディアン、姫、二人とも無事だったか。一体何が起きたの？城の上の方からおぞましい奇声が聞こえたと思ったら、インベーダーの奴ら急に逃げ去っていって。二人とも終わったのか。うん、ダークメイガスはもう消えた。つまり全部終わったんだよね。もう家に帰ってゆっくりしていいんだよね。いや、まだ一番重要なことが残っている。そう、あれで過去に戻れる。なるほど、術式の使い手が消えたから脳筋君はもうこの世界に縛られなくなったってこと？先ほど私たちが目撃した半物質現象、それもきっと今この瞬間の前触れだったのだろう。奴が過去に戻ったら俺たちも幸せだった頃に戻れるのか。ここでの悲しみはなかったことになるのか。いや、そうとは限らない。ブラウン理論によると私たちの世界は変異するだろうけど、トランク理論によるとガーディアンの世界と私たちの世界は別々に分かれることになる。そのどちらかの副産物が半物質って可能性もある。ねえ、どっちを選ぶのかあなたが決めて。私は待ってるから。それとここまで来る途中に私が言ったことを思い出してほしい。もう決まった？そう、あなたならそう言うと思った。あなたを待っているみんなのためにも、私もそれが一番正しい選択だって。正しいはずなのに。なんで、どうしてこんなに。私は何度も何度も覚悟を決めたはずなのに、こんなところ見せないって決めたのに。
来ないで。約束したんだから私強くなるって。ねえ、私が危ない時いつもあなたが駆けつけてくれた。今回なんて10年という時を超えて来てくれた。あなたが過去に戻ってももう二度と会えなくなっても私一人でうまくやれるかな。私いつか笑いながら言えるようになるかな。ねえ、私よくやったでしょって一人でもあなたが自慢できるくらいの姫になれたよって。あなたは本当に最後まで。ありがとう。もう大丈夫。行って、あのポータルの向こうへ。あなたを待っている人がいるから。達者でな。過去の私たちのことも頼んだぞ。マギトンコイルの電熱係数は 2.718 を忘れないで。元気でね。過去の私によろしく。あいつまた怒ってる。お前んところの騎士逃げたんだろ。違うもん、今はただ冒険に出かけてるところなの。すぐに戻るって言ってたもん。泣いてやんな。ガーディアンが戻りましたね。いくつもある世界線の中のどこかへ飛ばすというのは斬新なアイデアでしたが、こういう結果になるということはあなたの試みすらも所詮
システムの一部だったということでしょうか。あのアイディアが一体何個目なのか、あなたは覚えていますか？あなたは今や自身のエゴに支配されています。そのエゴは私やあなたよりずっと大きな存在。今日は随分とおしゃべりだな。カミラの妹が気になるのか。あからさまに避けるとかえって目立つぞ。確かにあいつが戻ってきたのは予想外だ。カミラの妹がそこに関わっているのもうなずける。些細なバグに過ぎません。余裕がなさそうだな、女王。今日も交渉は決裂ですね。いつものことだろうよ。些細な事象にあまり固執しすぎない方がいいですよ。ガーディアンは必ずや、かの剣を持ってあなたの前に立つでしょう。あなたたちという存在は、そうなる運命なのです。救世主。